眠っていた記憶がブルックを襲う。ゾロ、ドミリバー氏の打破を狙う。皆さんこんにちは、私はシレンナです。長い2週間がようやく終わり、ワンピース第1172話速報が公開されました。タイトルはこれが私の愛するエルバフダです。この話はヤルルの戦前の総動員が重点的に描かれます。リーカーによると、この話の大部分は回想であり、キャラクター同士の会話と地図の作品を通じて各勢力がエルバフのどこにいるかが詳細に示されています。巨人族の回想編が半年以上連載されているため、これまでの経緯を忘れている読者もいるかもしれません。この存亡の危機に直面し、ヤルルはエルバフの全住民に対し、ハラルドが亡くなった当日の真実を明らかにし、ロキの無実を証明しました。その後、ヤルルは世界政府に正式に宣戦布告し、この行動はエルバフの全巨人の支持を得て、巨人族はようやく完全な団結を果たしました。一方、グンコの体に憑依したイム、そして神の騎士団のソマーズ星、キリンガム星らは戦闘準備を整えました。エルバフでの正面衝突は一触即発の状態です。視点は麦わらの一味に移ります。ジンベエ、ナミ、ニコ・ロビン、ウソップは現在もグンコの包帯に拘束されたままです。ジンベエによると、ブルックは何か異変を察知した様子で、その後一人で立ち去ったとのことです。この話ではブルックは姿を見せていません。前回のあらすじを補足します。グンコとブルックは以前、もう少しで互いに気づくところでした。この因縁はブルックがある国の護衛戦団長を務めていた時代の過去に関わっているようです。このことからグンコの正体もまたどこかの王女である可能性が推測されます。漫画の終盤の数コマではハイルディンらがドミリバー氏の能力に支配された巨人たちの居場所に到着しました。彼らは支配された群衆の中に巻き込まれれば取り返しのつかないことになることをよく理解しています。どうやらオセロのような能力のルールはすでに見抜かれているようで、焦点は彼らがこの厄介な局面をどう切り抜けるかにあります。この話の最後のコマでこれらの状況を聞いた後、ゾロはこう言いました。俺に策がある。どうやらゾロが驚くべき行動に出るようです。ロキはイムによって悪魔化され、エルバフのラスボスとなる。モリアはミニイムとみなせる。ロキが黒点支配されるという理論を成立させるには、まずロキとイムの遭遇が必要である。現在の物語の展開では、ロキは冥界から現世へ攻め上がりイムに対抗しようとしており、これが両者の接触と悪魔化発動のきっかけとなる。小田栄一郎先生はまだ黒点支配の発動条件を公にしていないが、既存のストーリーからいくつかの短所が見て取れる。イムを激怒させる、あるいはイムから攻撃を受けることが悪魔化につながる可能性があるが、これらの条件には判例が存在する。例えば、ロックスの家族はイムを激怒させておらず、巨兵海賊団の一部のメンバーも攻撃を受けていないにもかかわらず、悪魔化されている。したがって、上記の推測は成立しにくい。現在最も合理的な説明は出生地説である。基地の被害者はすべて、その出生地で無残にも悪魔化されている。巨兵海賊団はエルバフで、ロックスとその家族はゴッドバレーでだ。イムとガーリング星は意図的にロックスをゴッドバレーへ誘い込んだようだ。さらに、ドミリバー氏は日本語で家に帰ったという意味を含んでおり、このような言葉遊びは小田栄一郎先生がよく使う手法である。最も直感的な例は、ティーチとその母親が悪魔化しなかったことだ。彼らは当時デイビー一族と共にいたが、周囲の人間はみんな悪魔化された。これは黒ひげ星がゴッドバレー出身ではないからである可能性が高い。ロックスは妻と子をゴッドバレーに迎え入れようとしていたが、黒ひげの母親はロックスにルルシア王国で集合するよう伝えており、彼らの出生地がルルシア王国である可能性を示唆している。これが彼らが悪魔にならなかった理由を説明している。出生地説にはまだ反論の余地があるが、イムを激怒させたやイムの攻撃を受けたという説に比べれば、現在のストーリーをよりよく説明できる。もしこの説が成立するなら、イムが国家を滅ぼす動機、例えばある種の血縁関係を断つためといった理由さえも説明できるかもしれない。既存の情報に基づけば、黒点支配の発動条件は被害者が出生地にいることを要求している可能性が高い。ロキの回想では、彼がエルバフで生まれ、すぐに実母によって冥界に捨てられたことが明記されているため、ロキが出生地でイムの黒点支配を受けて悪魔になる可能性は極めて高い。ロキは登場時から複数の人物と対応関係にある。
例えばゾロが村人に誤解され誘拐されたが実は2人とも善人であったように、ロキとウソップも村を守るために悪名を背負うことを選んだ。ロキはゾンビのオーズと多くの類似点がある。共に古代巨人族の血統を持ち、巨大な鉄砂で束縛されている。オーズはモリアに支配されていたが、モリアとイムにも多くの対応点がある。オーズの敵は麦わらの一味であり、全員が力を合わせて彼を攻撃した。もしロキが悪魔になれば、彼の姿はオーズと瓜二つになり、最終的には麦わらの一味の総攻撃を受けることになるかもしれない。もし麦わらの一味が本当に全員でロキに対抗するなら、オーズとの対応だけでなく、かつて赤髪海賊団がロキを包囲したストーリーとも対応する可能性がある。ロキの実力がシャンクスより上であることは、彼がハラルドを倒したことから見て取れる。シャンクスが6年前にロキを倒しエルバフに連れ戻して縛り付けたのは、何らかの手段でロキを制限したか、あるいは海賊団全員で包囲したからだろう。これは麦わらの一味が悪魔ロキを包囲するもう一つの対応の可能性を提供する。リトルガーデン編からドリーとブロギーの登場によって巨人族の一騎打ちのルールが導入された。意見の衝突があればどちらかが死ぬまで決闘するというものだ。このルールはルフィとロキの対決への伏線かもしれない。ロキは太陽の神を自称し、世界の破壊を目標としているが、これはルフィの世界平和を追求する目標とは相反する。もしロキが黒点支配されれば、この対戦ルールが物語を展開させる伏線となるだろう。もしイムがルフィとの戦いで何らかの理由により撤退した場合、エルバフ編はラスボスを失うことになる。その時、悪魔ロキが代わりのボスとして非常に適している。黒幕であるイムは現在は軍庫に憑依する形でしか現れておらず、ここでルフィに負けるのは不適切であり、かといってルフィがまた負けるのも実力不足に見える。イムを撤退させ、悪魔ロキに引き継がせることは、ストーリーの緊張感を維持しつつ、最終決戦の結果を早々に明かすことを避けることができる。強調すべきは、悪魔ロキになることが必ずしも彼の死を意味するわけではないということだ。ニカの能力こそが黒点支配を解く鍵である可能性がある。第112巻の表紙の対局図も黒と白の対立と天下の概念を示唆している。したがってニカが悪魔ロキを救う可能性は高い。何しろロキはワンピース最終章の重要人物である可能性があり、エルバフで死ぬには少々唐突すぎるからだ。第1171話ではロキは自分が飛べると発言している。これには以前から暗示があった。まずロキの腕にある入れ墨は一対の翼のような形をしている。次に小田栄一郎先生は第111巻の関東言で誰かを守るために十字架に縛られた和紙について触れ、それがゾロのストーリーと似ていると述べている。第111巻の表紙で縛られているロキとその入れ墨はまさにこの和紙に対応しているようだ。さらに麦わらの一味がエルバフに到着した際の関東カラー絵には紫色の飛竜が描かれており、これもロキの形態を暗示している可能性がある。最後にロキと北欧神話の毒リューニーズヘックとの対応関係も彼が翼を持っていることを暗示している。もしロキが翼を持っているなら、彼が神殿の壁画に描かれた大地の神である可能性はさらに高くなる。もしロキがエルバフ編の後も生き残るなら、以下のようなストーリー展開が考えられる。ガレーラの救出。ロックスは死ぬ前、ロキに大土戦団と呼ばれる破壊者たちが世界のどこかで眠っており、ハラルドだけが彼らを目覚めさせることができると語った。ハラルドの死に伴い、ロキがこの能力を継承した可能性があり、鉄雷の氷結能力が救出の鍵かもしれない。麦わらの一味はかつてパンクハザードで氷漬けにされた巨人たちを見ており、この情報をロキに伝えるかもしれない。しかし、ロックスの継承者であるティーチも争奪に介入する可能性があり、ロキと黒ひげの遭遇は見どころとなるだろう。二人の王の伏線、海王ポセイドンが一人の王であり、もう一人の未知なる王はロキである可能性が高い。ハラルドはかつてネプチューンからの息子に娘を嫁がせるという提案を断ったが、これはロキと白星を関連づけている。ロキは身近な伝々中を通じて相手をモサコウと呼んでいるが、これはネプチューンの白星に対する相性と似ている。加えて白星は現在黒ひげ海賊団の脅威に直面しており、ロキがもう一人の王としてストーリーに介入するのは十分合理的だ。ロキは出自が非凡であるだけでなく、実力も極めて強力で、もう一人の王となる資格は十分にある。
世界政府への反抗、壁画に示されているように、ジョイボーイは複数の種族を率いてイムに対抗した。ロキは現在知られている唯一の古代巨人族として、壁画の予言を成就させるために、ルフィの陣営に加わらなければならない。これもまた、シャンクスがかつてロキをエルバフに縛り付けて保護した真の理由、最終的な一戦のためだったのかもしれない。以上が今回の動画の内容です。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。もし、ワンピース漫画の熱心なファンであれば、ぜひ私のチャンネルを登録してください。皆さんの応援が私の動画制作の最大の原動力です。それではまた次回をお会いしましょう。